いらっしゃいませ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。マリー、自分磨きは順調？ファッションのことなら任せて。はっきり言うからちゃんと聞いてね。まず今日のマリーのファッションは、流行を抑えればバッチリだよ。そう、私たち姉妹のコラムに今流行りのアイテムが書いてあるから
チェックしてみて。流行りのものを身につけることで、おしゃれはどんどんレベルアップするから。ね？いい？マリーが次のファッションレベルに上がるためには、まだまだ努力が必要かな。さっき言ったことを意識してみてね。よう、今日も調子良さそうだな。生徒からの贈答品は遠慮なくもらっとく。ありがとな。おお、わかってるな。さすがだ。ありがとうな。ずっと教卓の上に置いて授業するか。じゃあ家に持ち帰って一緒に寝るか。
た来てね。ようちゃん、君もフリマ？そそ、俺はすぐに欲しい本見つけたけど、ミー君はまだアクセサリーで迷ってるよ。待て、ダーホンの言い方だと二人で一緒に来たみたいだろ。よ、あんたもフリマショッピング？そうだ、君が決めてあげなよ、ミー君の。なかなか決められないみたいだからさ。人を優柔不断みたいに言うな。うんうん、ミー君、よかったね。心配には及びません。もう買ったし。え、なんで？なんで？3人で一緒に決めたかったな。ほら、ミー君、もう一度買い直す？しません。俺一人でもう一周してくるから。じゃあな。じゃあ俺も古本市最後に見てくるね。ミー君、ちょっと待ってよ。
もしかしてまだ相手募集中？よかった、俺も。じゃあ一緒に組もっか。右。まさかの結果だよ。俺たち相性いいのかもね。よろしくね。逃げた男子の代わり、ほんと、もったいないことするよな。別に怒ってないから。そっかそっか、そうきたか。おかしくない、似合うんだ、そういうフェミニンなのも。好きかも。ウィンドウショッピングってよりブラブラ散歩だな。あんた用にデザインされた特注もんみたいじゃね。
似合ったら即謝るわ俺。しかしすげえデザインだよなこれ。何？甘いものが恋しい。そういえば何も考えないで普段通りの格好で来たんだけど、一応聞いておく。あんたはこれでよかったの？後からやっぱり7の方がいいって言っても変更不可だからな。じゃ了解、気兼ねなくってことで。悪くなかった、正直大満足。そんじゃ。よう。お前今帰り？なら一緒に行こうぜ。なあ聞いていいか？お前俺がいなくなってからあの鐘の音聞いたか？そうか。俺はイギリスにいたから聞こえっこないけど、お前も一度も聞いてないってなると、よし試してみるか。俺たち二人帰り道の通学路、この条件が揃えばいいんじゃないか？耳澄ませてみろよ。眉間シワ寄ってんぞ。願い事の上書きはできないってことだな。これで不確定要素はなし。いや、まだ油断できないな。またいつお前が水たまりに突っ込むかわからない。俺は抱っこでもおんぶでも、なんなら肩車でも OK だけど。
これマジでかっこいいじゃん。だよな、やっぱモデルが着ると違うよな。やっぱナナかっけえな。俺にも見せろよ。おい、本を引っ張んなって。七特集が破けるだろ。男から見てもナナってかっけえよな。服もアクセもマジ似合ってるし。つーかさ、ナナが着てるからかっこいいんじゃね。だよな。俺も同じ男なのに神様はずりよな。ナナと同じ服着てみりゃいいじゃん。意外に意外かもよ。ないない、素材が違いすぎ。お前に言われたくねえよ。俺だってな、本気出せば。そうだ、ナナつもり。え？お前こういうのいけるんじゃね。確かに身長あるしな。メガネ外して髪型決めたら案外似合うかも。ああ、わかる。手足長えしマジ化けそう。いやいや、俺なんてとてもとても。面白い。こういうリアルタイムサーチがたまらなく幸せ。巻き込まれたのはマジびっくりしたけど。そう、ここでの少ない楽しみの一つ。
どうした？悪い。今日は急ぎの用があるんだ。また今度な。しようかな。こちらこそ。じゃ、次回からよろしくね。君のシフトは毎週水曜日と金曜日だったね。ほんならお掃除させていただきます。窓拭きしてもよろしいですか？ちょうど手が空いてて、手伝うで。今日からバイトに来た高校生の子やろ。俺は白羽大地言います。羽ヶ崎学園のネクタイ青色学年や。名門羽ばたき学園やろ。かっこええわ。あかんわ、手動かさな。
どういたしまして。そやけど、なんで君みたいな名門高校の女の子がスタンドでバイトしてるん？変やあらへんよ。ただ意外いうか心配っちゅうか。無理したらあかんよ。困った時はいつでも俺に言うてな。ほな改めて今日からよろしゅう。
ん？マリーならもう少し頑張ればさらに上を目指せると思う。はい。はあ、なんすか？多分ウサギ。うん、違う、シロクマ。だって耳長いし目が赤いじゃん。あ、マリー、お弁当のことね、お姉ちゃん。今私キャラ弁を作るのにすっかりハマっちゃって。そうそう、動物シリーズで作ってくれるんだけど、なかなかの難易度なんだよね。キャラの動物、ヒカル一度も当てられたことなくて。だってお菓子とかそういうのは得意だけど、お弁当のおかずで動物を作るの難しくて。でさ、当たるまでキャラ弁動物シリーズを続けるの。もちろん味は美味しいよ。俺に何か用？うん、いいよ。今日は用事もないしね。今のところ考えてるのは図書館と博物館巡りかな。あとは昆虫採集。図鑑でしか見たことのない昆虫をこの目で、というのが理想だけど、残念ながら
この辺りの昆虫はほとんど調査済みなんだ。いっそ海外まで足を伸ばせたらな。そうそう、楽しそうでしょ。でもわざわざ森林に行きたいだなんて贅沢は言わないよ。海外のお家に出てくる虫とかで全然オッケー。